はすぐに目が慣れますわ。あれが？そう、皆さんの課題になっているポセイドンの三つ股の槍よ。すごい、なかなか立派な槍だ。どこも左右対称で文句はない。神様が持っていただけあって大きいのね。そうか、ただのでっけえフォークじゃん。しかしこの部屋のジメジメはなんとかならないのか。うんうん、ジメジメ。写真撮ってさっさと戻ろうよ。レポートだったらパンフかなんか写せばいいじゃん。マカ、俺たちもそうしようぜ。やだよ、パンフ丸写しちゃ全員0点じゃない。でも他のと大して変わんないぜ。なんか面白いことでもあるなら別だけどよ。それがあるんですよ、この槍が他の展示品と決定的に違うことが。え、何が？この槍には魂が宿っているんです。俺たちと同じようなまぶきってことか。でも死んでるんだろ。そうね、肉体は滅んでいても強い霊魂が残っているんですよ。それが今回の課題ですよ。神様のそばを片時も離れることなく、その威厳を支え続けてきた、その武器の強さを調べてください。ポセイドンって神様が強かったっていうのはみんな知ってるんだけど、誰かと戦って武器でどうしたとかこうしたとかって聞いたことないですよ。お前らそんなことも知らんのか。じゃあパパ教えて。ええって、ひょっとしてパパも知らないの？あんなに偉そうな言い方してたのに。まか。はいはい、課題は終了、みんな遊びに行こうぜ。ちょっと、やかましい。もうちょっとまともに勉強せんか。誰だ？ワイヤ。どこだ？ここや。出てこい。さっきからおるわ。みんな気をつけろ。あそこ。え？なあ、槍の周りをなんかメラメラしてギュワーンとしてるぞ。あれが槍に宿る霊魂でございます。本当だ、だんだん人の形になってく。よっ、よっ、て手を挙げられてもな。おっさん誰？いや、おっさん言うな。わいはポセイドンの旦那はんが使うてはった三つ股の槍の霊魂や。じゃあおじさんはこの槍なの？せや、旦那はんがその昔多くの海を従えて波を操り大地を切り裂いてきたんや。多くの悪魔怪物が恐れおののきひれ伏した、そんな旦那はんの相方や。でもね、相方ばっかメジャーでワイのことは誰も知らへんのんや。それが悔しくて未だに成仏できへんのんや。でもな、ポセイドンの旦那はんがどれだけ多くの海の悪魔と戦ってきたことか、お前ら知らんのんか。ワイはずっとそばにいて全て見てきたんやで。怪しいな。ほんまや、さっきから聞いてりゃごちゃごちゃと強いの弱いの抜かしやがって。で、おじさん何なの？メジャー、人の話聞いとったんか。ウェットスーツに水中メガネ、足ひれつけて森持って、どっから見てもサザエやイセエビ取ってる密漁者だぜ。何？大海原を渡り歩いたこの前に何たらいいぜ。ソウル、行こうぜ。おっさんも密漁なんかやめて自分の海域に戻んな。じゃあまたね。おい待て、ワイの言うこと聞け。このまたサブロー悪いこと言わへん、そこ座れ。あ、おっさん今なんて言った？またサブロー、いかにも神の武器の名前だな。何がおかしいや。よかったらこれからも笑ってやってもいいぜ。よし帰るか。ええからワイをいっぺん使ってみ。ああ、そこの棒、お前見れば一番育ちが良さそうやな。どうや？やだね。ああ、じゃあ姉ちゃん、どうや、使ってみ。あ、わいは姉ちゃんみたいな強そうなべっぴんさん見たことおまへんな。べっぴんさんだなんて。おい、何赤くなってるんだ。帰るぞ。だって、べっぴんさんって。アホが映ったか。行くぞ行くぞ。その方が良さそうですね。さて、今回の課題をどうするか。ダメでしたか？
あれでも伝説の武器なんですが。ソフィアさんのせいじゃない、心配しなくていい。おっさん、これあげる。何してんの。パティ、それは折れたダビデを持ってきたのか。バカ、そんなとこ刺すなよ。あ、先っぽ。あ、ほら姉ちゃん、この神聖なポセイドンの槍に対してそんなもん突き刺してなんて失礼な。まあいっか、行くよ。はーい。な、待って待ってくれ、ワイの話を聞いてくれ。おじさんごめんね、今度暇な時に遊びに来てあげるから。おい、行かんといてくれ、戻ってきてくれ。ダメでもこれだけでも取ってくれな。変なやつだったな。せっかくの社会科見学だったけど、Cコースは中止ということで、ルーブル美術館見学に戻りますか。そうもいかないでしょうから、今日は自由研究ということで、後で図書室で本でも読めと言っときますよ。とりあえず飯食わしてくれ。おにぎりあるけど食べる。ああ、結構楽しみだったのに、あのおっさんのせいで台無しだぜ。来たぞマガ。見て見て、やった、魚釣ったの初めて。バカちゃんすごい。よし、俺もでっかいの釣るぞ。まあお前らみんな俺に釣られてるようなもんだけどな。なあ椿。そうね。ねえソウル、釣りも楽しいけどいいのかな。いいんじゃねえの。あのおっさん、凱旋門のそばで大道芸人でもすりゃ稼げるのにな。うん、そうかも。ダメだ、左右完璧に同時に漕ぐのがこんなに難しいものだったとは。つまんないよ。飽きた。待て、もう少しで完璧にできるようになる。なってどうすんのよ。パティ、泳ご。うん。おい、ボートの上で脱ぐな。で、なんで水着まで用意してんだ。じゃあねー。うわー、うわ、バカ、揺らすから。キッド、何やってんだ。また自爆してるんだわ。あれ、トンプソン姉妹ビキニ。おお、よっしゃー、楽しい。マカ、ツバキ、二人とも来いよ。うおお、超ビキニ。私も行く。うおお、俺あの超ウルトラビキニ。私もああいうの着た方がいいのかしら。ああ、そんなことない、そんなことない。生意気なこと言っててもやっぱり子供だね。僕から見たら先輩も同じようなもんなんだけど。バカ言ってんだ、バツイチの子供はいるか。いただきます。おいしい。ホテル自慢の子牛とフォアグラのソテーでございます。このソースどうやって作るのかしら。聞いたって作んねえくせに。作るよ。そうだ、貴様マガをバカにする。マガは優しい子だから、きっと帰ってからパパ楽しい旅行の思い出の味よとかなんとか言って俺に作ってくれるつもりなんだぞ。それはお前も。それはないと思うぞ。お前にマガの何がわかる。ソウルの言う通りなんだけど。俺は娘の手料理も食べられないダメな父親なのか。ダメだ、立ち直れない。こういう時は飲むしかない。ワインだ、ワイン持ってこい。どこのご家庭も大変ですわね。よしよし。マガ、マガ、パパはマガのママが一番大切なんで。